タレントのヒロミ57、第5日、日本テレビ系、スッキリ、月曜から金曜前8:00にコメンテーターとして出演。結婚式を挙げないカップルが増えている現状について、僕は、やった方がいいと思っている、と、挙式賛成派の立場を示した。番組では結婚式、披露宴などを行わずに席だけを入れる、なし婚について特集。ヒロミは結婚式を挙げました。1000人くらい来ましたね。いろんな方に来ていただいて、30年くらい前ですけど、やりましたよ。目黒が助演で、と振り返り、テレビの中継とかはしなかったけど、なんか奥さんがやりたいと、自分もやるんだろうな、と思っていたから、世の中的にというか、と妻、松本伊代と考えが一致したと話した。結婚するときにやっぱりね、両家いろいろあるから、本当に引き出物一つで結構、ガチャつくんですよ、と、煩わしさ、も口にしたが、それでも式を挙げた方がいいとする理由については、ガチャつきを、試練を乗り越えると。今の人はそういうのはもうめんどくさいのかな。俺は、それはそれで必要だなと思う。最初の試練なんだよ、と説明、いいえ、っていうのを初めて感じた、両家、っていうのを感じた時だったから。だから乗り越えろと、と家と家との付き合いの重要性を口にした。